梅村です。ヒーリングアートは絵心がなくても描けます、ね、そういうことをお話ししてるんですけど、なぜ絵心が必要ないのかということをねお話ししようかなと思います。はい。で、ヒーリングアートといえば左手を使って描いていきます。で、なぜ左手を使うと絵心が関係ないのかっていうと、左手を使って色を塗ったことがない方はぜひ試してみてもらいたいんですけれども、左手を使ってね色を塗っていくと、自分がここにこんな風に綺麗にこうグラデーション出したいなって例えば思ったとしても、なかなかそうはならないんですね。やっぱりこう利き手と違う方の手で塗るってなかなか思うように塗れないんですよ。で、そもそも、綺麗に描く必要がないっていうところなので、その色塗りも汚くても思うようにいかなくてもいいんですね。で、そのなんだかこう変な感じの色塗りだなって自分で思っていても、そこに形を作っていくとすっごく不思議なんですけれども、もうねこれは体験していただかないと本当に実感はできないと思いますけれども、なんでこんなにいい感じの作品ができるんだろう、なんでこんな風にできたんだろうってね、皆さんやっぱおっしゃるんですよね。で、それは何かっていうと、どこに何を描こうとか、ね、何を塗ろうとかあんまり考えないから、その左脳がお休みしてる状態なんですよね。右脳のその本当に感覚だったりひらめきだったり、遊び心ですよね。ここにこんなの、丸をここに書いてみたらどうだろうとか、そんな風に創造性ですね、創造性の方が働いてくるので、絵心、その技術じゃないんですよ。心で書くものなので、絵心はいらないんです。そもそも絵心って一体何っていうところなんですよね。その上手い下手っていう基準は、じゃあどの基準で誰が決めたものですかっていうところです。 1+1 が2って、ね、その決まってるんじゃないですよね、アートの世界って。なので、その多分ね、アート、このアート好きとか、あ、このアート素敵っていうのは、その人その人その人、見る人の感覚なんだと思います。その人の好みじゃないですか。で、それでこの絵はうまいとか、あ、この絵は惹かれるとかって、やっぱりこう自分自身が判断していくのかなと思います。なので、そこには自分基準なわけですよ。だから、このうまい下手の一般的な基準って一体何なんだろうっていうところなんですね。なので、特にそのヒーリングアートに関してはそういう基準っていうのは一切いらないし、不要だし、ないし、基準はつけれない。なので、絵心っていうのは関係ありません。もう本当に心の中から自由にこうしたいな、あ、ここに丸描いてみたいな、あ、この色使ってみたいなっていうものを使っていく、それがヒーリングアートになります。なので、絵心は必要ありません。みんな天才なんですね。もともと持っているものをただ眠らせているだけ、それを少し目覚めさせていくのがヒーリングアートになります。はい、今日はね、ヒーリングアートについてご紹介させていただきましたが、皆さん参考にしていただけたら嬉しいです。そして、ヒーリングアートって、そんな風に描くのか、そんなもんなのか、絵心必要ないのか、私にも描けるかな、そう思われましたら、ぜひ一度体験してみてください。はい、で全国でね、体験会も講師たちが開催しておりますし、協会主催の、オンラインでの開催もありますので、よろしければ体験してみてください。下の説明欄に協会主催の開催日程の、ページですね、ご紹介しておきますので、よろしければご覧ください。今日も最後までご視聴くださいましてありがとうございました。梅村千恵でした。